タス通のお礼です。今日は私にとってのうまみのお話をいたします。私はフランスのパリ、カオール、ブルターニュで8年間料理をしてきましたが、フランス料理においてもうまみの重要性を体感してきました。今日はタス通のスペシャリテでもあるマッシュルームのスープを使った一皿をご紹介いたします。マッシュルームと黒トリュフのグルタミン酸、テナガエビのイノシン酸でうまみの相乗効果を活用します。材料はマッシュルーム、ポロネギ、塩、バター、水です。お鍋にバターを溶かし、刻んだポロネギを入れて甘みが出るまで炒めます。水、岩塩、薄切りのマッシュルームを加えてよく火を入れます。ミキサーでバターと乳化させながら回し、塩で味を整えます。スープ皿にポワレした手長エビと黒トリュフを飾り、一緒に盛り付けます。フランス料理のほとんどのソースのベースはフォン、いわゆる出汁です。私はこれに魅せられフランス料理の道を選びました。フォンとは主材料となるお肉などのイノシン酸とキノコ、トマト、お野菜などのグルタミン酸を一つの鍋で煮出し、旨味を抽出します。私にとって旨味とはフォン、フランス料理を作る上での原点です。